級ぐらいは痛いです痩せやすい体質にもなると。こうなってる方が意外と多くて腰痛になっちゃうみたいな。いいと思う、はい、あるもんですね、うんうん、エリカが違うんだぞっていうこと。今まで生活してきた中で一番硬い木かな。木かな。腰が硬い方にはすごい楽になる。はい、皆さん後編でございます。痛みに強いアルファードさんです。人を痛がらせるアヤさんです。そんな悪い人みたいじゃないですか。人を痛がらせるアヤさんです。何回もいいですか。大事なことなんで。前編の模様はですね、説明欄にリンクもあるんですけど、前編は1年ぶりに水玉してみたらびっくりしたみたいな動画がございます。もうすでに色が何か違う。うん、確かにマグネシウム塗っただけなんですけど静脈がだいぶします。あ、うん、痛くない感じですか。はい、ちょっとこれチェックです。痛いとか感じ方ね、ここ覚えててください。はい、大丈夫ですね。あら、どうでした。これは痛みに強いアルファードさんなんですね、やっぱり。そうですね。あ、もう全然ですよ。ここ痛がる人ほど。側頭部とかも本当に。ここ大体痛がりますもんね。信じられない。痛いのは痛いですね。痛いのは痛いです。いや、もう表情が無。ここが首です。すいません。いやいや、すいませんって謝られた。神田チャンネル演技がないってことが分かりました。神田先生の痛がりがちょっとね。皆さん、あれもね、ガチだから。ここめっちゃ痛いんですけどね。ちょっと痛い感じです。ここ激痛ですよね。ここは耳周りは耳周り痛いですよ。触らないでほしい。2年前ぐらいに岐阜で受けた時もそんなに痛くはなかったんです。そうですね。木でやられたって言ってましたもんね。そう、はい、の棒のね、指の方が痛いこともありますけど、すごいな。すごいですよ。強くしてる方です。今何パーぐらい。いや、80ぐらいはいってますよ。信じられない。膀胱結腸ですね。こことかめっちゃ痛いと思うんですけど。便秘とかないんですか。はい、大丈夫。これあれですか、ボツですか。ボツに、あの噛んだボツとかない。鎖骨痛くないんですか、ここ。はい、うわ、痛いんですか、ここ。腰回り、そうですね、痛いですね。アキレス腱回り、大丈夫ですね。いいな。トレーニングもして足腰使ってるっていうのはあるでしょうけど、それを踏まえてもやっぱ下半身は痛みに強いアルファの上半身もね、あの針の刺激に対してそんなに。そうでしたよね、うん、快適なマッサージ動画になってしまった。足のパンパン度は明らかに。そう、血色がだいぶ、血色が全然わかりやすいですね。そうですね、なんかゾンビーな足とヒューマンの足全然違いますね、本当に。いろいろ浮いてますよ。結構この辺とかすごいですもんね。最悪だね。すごいです。ゴーストクッカー。先日使ってるのはマグネシウムオイルなんですけど、実は前編の時もね、アルファードさん足つっちゃってですね。これなんでかって言ったら、マグネシウム不足が大半の原因っていうのがありますんで、でこのマグネシウムは皮膚から吸収できる成分なので。筋肉っていうのはこのマグネシウムがないと緩まない状態になりますんで、何しても硬いままなんですよね。でそういうのが続くと足つっちゃったりしますんで、できれば入浴剤とかで吸収していただくのが一番いいとはされてはいるんですけど、こういう腫れない方とか入浴があんま好きじゃない方はこういうマグネシウムオイルをすり込むっていうのもありですね。高さ違うの分かります、はい、ね、こっちすごい冷たいですけど、もう暖かいですよね。全然違いますよね。どうですか、サクッと。ゴリゴリがなくなった感じがします。ですね。はい、うん。実際このマグネシウムオイルとかマグネシウムの入浴剤使うとですね、痩せやすい体質にもなるというのはありますんで、本当敏感な方はですね、マグネシウム入浴剤使った翌日はもう汗めっちゃ出るみたいな。腰痛の方にこの足のマッサージっていうのは意外と有効でして、足の筋肉が腰を支えてるんで、この足を緩めてあげると腰痛が軽減するっていうのは結構現代医学の場でもよく見られる光景です。自分だとなかなか揉みにくいで、こういうケアもたまにしてみると足の軽さっていうのは分かりやすいかなと思います。あ、左に行かないですね。
でも痛がらないですね。痛がらないですね。ちょっと痛気持ちいい感じ。痛気持ちいい。じゃあこれからです。はい、本番です。本番です。大丈夫ですね。うん。あ、ちょっと痛いですね。リアクションが痛そうじゃない。リアクションを取ればいいってもんでもないからね。ちょっと痛いですね。で、その下で首です。目とか激痛でしょ。目とかもなんか刺さられてるような皆さん言いますね。目になんか刺さってる。痛くないですか？痛いです。こんだけふにゃふにゃの足の裏だったのにすごいね。うん。ゴリゴリはすごいしてる感じが。すごいですよね。はい、えらいゴリゴリしてるんですよ。ゴリゴリしてるけど、痛くない。心臓です。ちょっと痛いですね。痛いですね。はい、ちょっとで終わる。これよ、ちゃんと密着してやってますから、ね、横行結腸です。さすが横行と下行は来ます。はいはい。いいんですよ、本当のこと。だんだん気遣いはなきゃいけないのかなみたいな。横行結腸の方が痛い、うん、アルファードさんには横行結腸。すごいですね。なんで痛くないんだろう。痛がりすぎなんですよね、先生は。痛いよ。ここ痛くないのはでもちょっとすごいかも。全然何も感じないですね。で、私も痛いですね。どんどんなってましたね。ちゃんとね、指も入りやすいんですよ。うん、いや、ちゃんと開いてますね。そう、開いてるんですよ。いい足の形、うん、これ入らないと結構いるんですよね。あ、そうなんですか。あ、はいはい、もう無理やりグーって、うん。男性も、まあ女性はやっぱヒールの関係もあるんですけど、男性も意外と入らない方多いんですけど。多いですよね。まあ、皆さんね、痛けりゃいいってもんじゃないですよね。オレンジの人みたいなばっかじゃないんで。最後のチェックをしていきたいと思います。ゴリゴリ感まで入らなくなりますね。なくなりますね。うん、すごいですね、これ。もう完全に動画じゃ何も伝わらないです。はい。気持ちよかったと思います。そうですね、動画殺しです。いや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 、別にそれが悪いわけじゃありませんので。足はすぐ冷えるんですよね。風呂上がり、下手すら5分ぐらいで冷えちゃいます。あるのみです。シャワーでしたね。シャワーはね、しょうがないっていうのもあるんですけどね。マグネシウム入浴剤入れるのは、ね、皆さん本当おすすめです、ね、片頭痛とか肩こりとか、あとはまああんま眠れない方とかはね、使うだけで全然違います、ね。僕のおすすめはね、バブとマグネシウムと水素入れるのがおすすめです。井上家は毎日それでお風呂入ってます。水素のね、泡風呂があるんですよ。お風呂代まあまあ高いですね。まあ大体寝落ちしてるんで朝風呂なんですけどね。ちょっとやっぱアライメント自体もちょっと乱れてます。皆さんこれもね、鳴らすのが目的ではありませんので、ここのですね、この足の付け根のここの関節が固まるといろいろ弊害が出てくる。ただこの指の間ですね、ここがどうしても血流が滞りやすい。まあ自分でできればね、本当にいいんですけど、ちょっとやりにくいんです。この中足骨っていう関節は意外と固まって、本当にいろんな弊害がありますんで、特にこの小指側ですね、ここが硬いと全身のコリも強くなりがちなんで、こうなってる方が意外と多くて、これで力がやっぱ入んなくて腰痛になっちゃうみたいなこともね、結構多いんで。カンナの場合、美容針でも治療でも大体このアライメントは整えるんですけど、浜田さんもまあまあ硬いんで。固まってる。一回立ってみましょうか、ね。そうですね、立つと、まあ、その裏の感じがだいぶ立つと分かりやすい。いいじゃないでしょうか。どうでしょう。今コメントをひねり出しておきます、皆さん。ちょっとお待ちください。でもマジで足は軽くなりましたよ、うん、そうですね。はい、飲んだからね。ちょっと釣りそうですけど、また。まあ腰痛のある方はね、たまに足つぼとかはおすすめはしないけど、はい、やってみるのがいいんじゃないかなと思います。今腰大丈夫ですか？よう回ってます。よう回りますね。よく回る。アルファードさんです。いろいろありますね。大丈夫ですね。わあ、すごい。あんまりつかないんですけどね。いや、すごい。そうなんですか。今普通についてました。すごかったですよ、今。こんな感じなんですよ、いつも。すごいですね。いい結果でございます。今後もですね、こういう全く面白くない動画も。
ぜひですね、チャンネル登録。申し訳ないです。いやいやいや、あなたが悪いわけです。そうですよ。よろしければ評価ボタンやチャンネル登録もよろしくお願いいたします。じゃあまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。男性はね、このオイルの感じがちょっと苦手な方もいらっしゃるんですけど、まあ、あんまり抵抗なければ、うん、そのままでいいと思います。大丈夫ですか？どうですか？なんかすげえ軽減したっていうか、あの、言ったじゃないですか、マグネシウム不足すごい結構みんなあの信じないんですけど、ただ単にマグネシウムが足りてないってだけなんです、ね。まあ、特にあの筋トレ後の方がいいですね。前に塗っちゃうとちょっと力入りにくくなるんで、ちょっと筋トレ後とか筋肉痛が出るかなっていうところに塗っとくと本当に出ないので、ぜひまあ筋トレ後とかやっていただくといいかなと。多いですね。はい、アライメントの調整なんですけど、アルファードやっぱ綺麗ですね。アルファードさん綺麗なアルファードさんですね足の綺麗なアルファードさん名前でいっぱい。これからは足の綺麗なアルファードさん。足の綺麗、あ、良くないですか？足の綺麗な、いいですね。